おはようございます、吉田さん。まあ、橋本市長だったかな。よかった、うん、よかった、よかったね。大和君と映ってますね。イエーイ。橋本市長が何が正解かわからないけども、でもとりあえず一つを選んでやってみるみたいなことを言われてたんですよね。まあ、それが行政の仕事であり、行政の仕事はもう今や中小企業の親父の感覚が必要だというふうに言ってました。いろいろと拾い上げる点があったなと思いましてね。その中でもやっぱり新しいことを挑戦する勇気が出ない方とか、これやって失敗したらどうしようと思う方っていると思いますし、私も思うんですよ。でも一つ吹っ切れる言葉としてはね、やる前から正解は分かんない、だけどもとりあえずこの一つをやってみようかなと。これダメだったら次の案をやっていこう、第2案、第3案、第4案、第5案と進めていけば、まあ、いつか正解にたどり着くか、もしくはよかった、失敗の可能性減るんじゃないかなってことですよね。まあ、それでいいんじゃないかなと思うんですよ。特にネットビジネスは何万本やろうと別にロスはないんでね、うん、ただやっぱりこうやってきた、積み上げた1万本2万本の動画をアップロードしたアカウントが消えてしまうのはちょっとね、なんか残念な気もしますけどもね。まあ、とにかく私は YouTube を自分の人生の記録としてる面もあるんで、それが見れなくなっちゃうっていうのはね、痛いような気もしますね。じゃあ痛いということ、いや橋本市長の橋でいきましょうか。いってらっしゃい。